以上がこの事件の大まかな全貌です。はっきり言って、全ては俺が元凶ですわ。皆さんはそれに巻き込まれただけにすぎません。申し訳ない。お詫びのしようもないですわ。正直ケビンさんがなんでそこまで恐縮するのか私にはわからないんだけど。話を聞く限り、和を失った影の国が死を求めるのは必然。ならば君が言おうがいまいが、それに相当する事件は必ずや起こったに違いない。確かにね。おそらく他の誰かが選ばれて、その人物のトラウマを反映した影の国が誕生しただけさ。お前が選ばれた時のことを考えると正直ゾッとしないがな。それだけでも行幸というものだ。失礼な、少しは信用してくれたまえ。せいぜいここにいるみんなで主治肉林のパーティーでも繰り広げる世界になったくらいさ。こいつは。あんたね。冗談じゃないよ。シャレになってないわね。そういう問題なんですかね。別にお兄さんのことかばうわけじゃないけど、ある意味影の国に選ばれたのがお兄さんだったのは幸いだったかもしれないわね。それは一体。お兄さんの成婚はかなりの支配力を持っているわ。影の国が曲がりなりにも秩序を保っているくらいにはね。でも果たしてそれが他の人のトラウマだったりしたら。カオスを制御しきれずに影の国が暴走していた、その可能性もあったわけだね。さすが話が早いわね。その場合もっとたくさんの人が取り込まれてた可能性もあるわ。ま、それはそれで。リンちゃん、さすがにそれは勘弁してほしいんですけど。ま、そういう意味でも気に病む必要はないだろうさ。立場も違えば生き様も違う。だがこの場にあって我々はすでに運命共同体だ。そうそう、困った時はお互い様ですよ。それに輝く輪に関してはリベール王国の問題でもあります。むしろケビンさんの方こそ巻き込まれた側かもしれません。そういう意味でもケビン殿、これまで通りぜひとも我々を導いてほしい。半年前のあの事件を本当の意味で解決するためにも。皆さん。まったく、あんたらほんまアホやな。揃いも揃ってお人よしすぎるっちゅうか。こっちは最初から最後まで利用するつもりだけあったのに、なんでそんな。ケビン。ケビンさん。人間諦めが肝心って言うし、私たちに関わったのがケビンさんの運の尽きってやつね。僕たちっていうより主にあんたじゃないの。強引だし、おせっかいだし、逃げても食らいついてきそうだし。あ、あんですって。ま、確かにそれは言えてるかもしれないわね。念も同感よ。それだけお姉ちゃんがすごいってことだと思うし。私たち
まとめてエステルちゃんの影響を受けちゃってるんだろうね。もうは、でも確かに揃いも揃ってアホなんだろう。これだけ状況が厳しいのに切羽詰まった感じがしねえからな。これだけのメンツがここに集まっているのだからね。今ならエレボニアを国家転覆することだってできそうな気がするよ。また貴様は微妙な発言を。降参や。改めて、今度は本当の意味で、改めてよろしくお願いするわ。うん。こちらこそ、よろしくお願いします。いずれにしても、俺らがすべきことはもうはっきりしている。影の王、ルフィナ・アルジェントを止める必要があるってことや。うん。当然、そうなるだろうな。しかし、ケビン君。君たちが落とされた煉獄に彼女はいなかったんだろう。ケビンさんたちが落とされた後、そのまま消えてしまいましたし。そうですな。少なくともあの場所に姉様の気配は全然感じられなかった。もしいたとしたら絶対に姿を現したと思う。そうやな。しかしそうなると姉さんは一体どこに行って。その疑問になら私が答えられると思います。始祖様。セレストさん、さっきはほんまありがとうございました。あのままでは私もケビンも無事ではいられなかったと思います。本当にありがとうございました。いいのです。影の王に囚われていた以上、私もあなた方と同じ立場。仲間の一人としてそのくらいはさせてください。お気に。それはそれとして、疑問に答えられるっていうのは。ええ、影の王の居場所をやっとつかむことができました。え、本当に？もしかして今までそれを調べていらっしゃったんですか？ええ、第七聖層を調べる過程で現在の影の国の全貌をおおよそつかむことができました。影の王は現在聖層の外側にいるようです。聖層の外側？それってどういう場所なんですか？聖層とは、影の王が影の国の中心に作り上げた多層的な構造物のようなもの。その構造物の外側にも影の国は続いているのです。もっともそれは現在何もない荒野のような形で放置されてしまっていますが。何もない荒野？随分と漠然とした話だな。はっきりとした居場所はつかめてねえのかよ。いえ、大体の場所はわかります。しかし問題が一つ。その荒野ですが、途方もなく広すぎるのです。おそらくは大陸規模の広さではないかと。それはかなり厳しそうですね。徒歩で行くとなると一体何ヶ月かかることか。移動手段は他にないものでしょうか。そうですね、私が行使できる力では正直難しいかもしれません。石碑によるアンカーもここから離れすぎた場所には打ち込めませんし。仮に徒歩ってことになると、宝石が使えない以上補給もままならなさそうやな。何十日分の食料、
さすがに現実的じゃないかも。こいつは参ったな。向こうがこちらに来ない限り打つ手はなしっていうことか。なんだ、気になることでもあるのか。あ、はい、そのアルセイユが使えないのかなって思って。何？アルセイユ、第一清掃にあった偽物か。あ、はい、この影の国って人の願いが反映されるんですよね。確かにあのアルセイユは偽物かもしれないですけど、形状や構造を含めてみんなよく知ってる船ですし、イメージは十分だと思うんです。みんなで一緒に願ったら動かせるんじゃないかなって。あのさすがに無理ですよね。願うだけで動くなんて、そんな技術者らしくもない。ううん、ティータ、それとってもいい考えかもしれないわ。え？確かにイメージが確固としたものであるものほど、この影の国には再現されやすい。ユリアさんは言うまでもなく、ティータちゃんも構造には詳しいし。あり得る話かもしれません。黒の箱舟が再現されている以上、飛行船がダメということもないでしょう。セレストさん、どうかな。確かあなた方はリベルアークに乗り込むとき、あの船を使ったのでしたね。ならばその時のイメージをフィードバックさせれば。ええ、可能だと思います。あなた方全員が乗り込めば、白き翼は必ずや蘇るでしょう。ほんまですか？信じられないお手柄ねすごいじゃないティータ。ちょっと待って、じゃあ王都の港に泊まってる山猫号も動くわけ？そうか、それもあったね。そうですね。そちらはどれだけの方に馴染みがある船なのでしょうか。あ、乗ったことがあるのは彼女と僕くらいですか。私と知らねえ。それとオリビエも戦争に忍び込んだ経験ならあるけど。ああ、定期船強奪事件の時ね今となってはいい思い出だね。それだけですと動かすのは少々難しいかと。白き翼を蘇らせるのを優先した方がいいかと思います。そっか。しかし、いずれにせよ願ってもない話です。早速準備を整えてアルセイユに向かいましょうそうだな。そうと決まればいろいろと忙しくなりそうだ。ただし一つだけ、もしあの白き翼で影の王のいる場所まで向かうとしたら、もうこの庭園には戻れなくなってしまうでしょう。あ、宝石の転移ができなくなってしまうのですね。ええ、その宝石の転移機能は庭園から離れすぎてしまうと働かなくなってしまいますから、もし出発するのであれば覚悟していただく必要があります。そっか。こいつは一度全員揃って鍛え直す必要があるかもしれんな。そうですね。足手まといにならないようウォーミングアップしなくっちゃ。各地の扉を開けるのもこれが最後の機会というわけか。そんなら一旦俺も先導から外れますわ。必要があるなら宝石や聖杯手帳の使い方も教えます。みんな悔いの残らへんようできる限りのことをしましょうや。
まだまだ未熟。おう！ルクンなき者は去れ、認められたくば戦いを重ねる他に道はなし。ここに記憶のかけらと祝福を与える。帝国遊撃士協会支部の襲撃事件に関する報告。七曜暦1202年、エルボニア帝国各地において教会支部が相次いで襲撃を受ける事件が発生。武装集団の正体は不明。帝国内の教会関係者は混乱に陥った。すぐさまおびただしい量の動力通信が帝都の空を飛び交い、事態は急速にその深刻さを増していった。昨日未明、遊撃士協会帝都支部が高性能爆薬による攻撃にて全壊。第2課の分析によれば、爆発物は下水道を用いて当該施設の直下に設置された可能性が高いとのこと。実行方法、使用された爆薬の種別から専門的な組織による作戦と推測される。現在対外情報担当と紹介の上、国内の危険人物の所在を確認中。不正入国の容疑者中に両兵団と関係する該当者あり、ジェスター両兵団兵団担当と判明。国内に潜伏する同両兵団同姓を提訴されたし、本日明け方、帝都支部が襲撃を受けた模様。支部担当とは依然として連絡がつかず、高位遊撃士の応援を要請する。至急、至急、至急。帝国遊撃士協会よりリベール王国オート支部へ通信あり。通信文内容から、近日中に高位遊撃士の入国が予想される。関係機関に対し追跡監視を要請する。事件発生から2日後、カシウス・ブライト S 級が帝都に到着。同国遊撃士協会の臨時代表に着任する。臨時代表は支部の被害状況を確認し、分散した遊撃士に辺境への集結を指示。さらに敵勢力の諜報活動に備えて動力通信を完全に封鎖する。すでに6都市の支部が襲撃され、帝国内のギルドは機能を失いつつあった。未だ健在であった支部については
帝国軍に厳重なる警備を要請。しかし帝国軍の反応は鈍く、初期の効果が得られないことは明らかであった。その一方で臨時代表は敵勢力の動向から彼らの補給拠点を推測。現地に詳しい遊撃士らを選抜して潜伏先の捜索へと向かわせる。出入国管理が厳しい帝国での作戦では必ず国内に補給拠点を作るという読みであった。肉を切らせて骨を断つ作戦はほどなく成果を上げることになる。増援遊撃士はカシウス・ブライトと確認。カシウス・ブライト SQ 遊撃士、本家人物ファイルでは最大に次ぐレベル4評定、先の100日戦役下において飛行警備艇による反抗作戦を指揮したと目される人物。場合によっては安全保障上の障害となり得る。現在その動向を精査中。対象 CB の追尾に失敗。現在に至るも所在不明。ただし本部の指示通り警戒態勢は引き上げず、現段階をそのまま維持す。複数名の遊撃士が鉄道にて移動中。何らかの作戦行動と思われる。遊撃士6名が両兵団拠点を急襲。内部にいた武装集団構成員を捕縛。本家要員の紹介にてジェスター両兵団構成員と特定。拠点の摘発により実行犯がジェスター両兵団であることが判明。しかし敵集団の行動が消極化し、その後は互いに出方を伺う状況となる。膠着した状況は2ヶ月ほど続くが、この期間を活用して臨時代表は帝国軍情報局と接触。後に事件の解決へとつながる作戦の準備に着手することになる。対象 CB より本家要員に接触あり、現在確認中。対象 CB より共同作戦の提起あり、指定の日時に再度接触の予定。遊撃士協会支部襲撃事件の戦術的分析。情報局第2課。膠着した戦局を打開したのは臨時代表 CB の巧妙な誘導であった。本家要員に接触した CB は敵勢力に傍受されるのを期待して参謀本部宛ての連絡を送信させた。これを傍受した敵勢力は次回接触の日時や場所を割り出しCB の抹殺を計画したが、それこそが彼の狙いであった。 CB との接触において本家要員は暗号化された文章をも受領しており、そこには偽装情報で誘導した敵集団を帝国軍部隊によって撃滅する作戦がすでに綿密に計画されていた。参謀部はこの作戦を承認。そして遊撃士協会との共同作戦の末、 CB 抹殺のために集結した敵集団を完全に包囲、その武装解除に成功した。他の拠点に潜伏中であった残存勢力も捕虜の協力により括弧に撃破され、
発生から数ヶ月を経て、ここにジェスター両兵団は解体された。カシウス・ブライト S 級遊撃士の脅威度評定を本日付で変更せり、レベル4分類から最大評定のレベル5分類へ。国家安全保障上の重大な脅威、入国の際には徹底した監視が必要とす。本日監視対象の出国を確認。出国に際し特に混乱はなし、以後の任務は在外期間に移管す。以上、通信終わり。同じく CB の出国を確認。なおも追跡するが、現時点において特に不測の動向は見られず、なお演奏家との接触も未だ確認せず、今後も両者の動静を継続して精査す。では一つ報告することがあります。第七清掃ですが、ケビン殿たちが落ちた場所以外の大規模な領域を確認できました。おそらく悪魔と呼ばれる適正概念が徘徊する危険な領域。念のためアンカー石碑を打ち込んでおいたので、宝石転移できる場所が一つだけ増えているはずです。ああ、どうやら終幕も近いようだね。ああ、僕としては仕事は山積みの現実世界などに帰りたくはないんだが。本音とっていいものかしらね。シェラさん、机にタロットカードを忘れてますけど。いいのよ、久々にいいカードが出たから記念に置いていくの。そうなんですか。そうですね、外敵が入り込んでいる可能性もありますから、アルセイユに到着後自分と少佐で艦内を確認します。それから主要機関をチェックし軌道をかける予定です。ブリッジ要員は、そうですね、影の王ルフィナ・アルジェントか。生前は千の腕などと呼ばれ、その卓越した交渉術をもってさまざまな事件を解決したそうだが、そういう相手こそ敵に回したら一番厄介かもしれんな。僕に話しかけるな。もう指一本動かすのも億劫なんだ。ほっといてくれ。ほら、しっかりしろ。へばってたら置いてくぞ。私は自分がここへやってきたのは偶然ではないと思っている。それが何者の意思であれ、私はここで得難きものを得た。ここからは私にできることを精一杯やらせてもらう所存だ。
さん、つまみ食いはダメよ。今のはつまみ食いではありません。ただの味見です。5年前のあの日、私を助けてくれたのはやっぱりケビンと姉様だったのだと。その結果がどうあれ、ケビンも姉様も大切な人だから。だから影の王は私たちの手で倒す。姉様のためにも。あ、そうね。で、リーさん何やっとんの？食料確保は前線において最も重要な使命。笑ったら殴る。影の王は姉様のためにも。ほら、目的地までかなりあるんでしょ。途中でお腹すくと思うし、やっぱり最低限の食料は必要よね。一度この庭園を離れればもう後戻りはできん。おそらく装備を補充できるところもないだろう。万全の準備を整えておけよ。いよいよ大詰めだぜ。今のうちに鍛えとかねえとな。
よし、この調子で行くで。
Thank you.
今助けたぞ。世の闇に寵愛されし少女、我が元に引き連れよ。
しまいにしようか。戦闘終了。先に進もう。